お前名前教えて。じゃあ玄哲って、どうも。お前名前玄哲って、おい、なんかあれしようぜ、自分の名前選手権やろうぜ。俺の名前は加藤純一、一番かっこいい名前決めべ。今からなんかかっこいいやついない？俺のさ、視聴者でさ、鉄心っていう名前がいたんだよ。鉄心、鉄の心と書いて鉄心だよ。めっちゃかっこよくない？めちゃめちゃかっこよくない？めちゃめちゃかっこよくない？鉄心。俺ね、びっくりしたわ。たまにメールくれんだよな、まだ。放送で名前出さないでくださいっつって。で、いつも謝罪メール送る。ごめんな、名前出しちゃって。気にしないでください。鉄の心を持ってるからな。井出孝之もたまに連絡くれんだよな。井出孝之も。たまーに連絡くれる。あと、自衛隊のやつとか。いや、自衛隊最近よく連絡くれんな。あいつも長いよね。あいつも長えな。デヤンスとかさ。子さん。すげえ、あの、子さん教えてくんね、俺の子さん。いや、井出孝之も相当子さんだよ。へえ、いっぱいいるんだ、六ポケが。ね、本当に見てんの？俺、試すよ、じゃあ。おい、ちょっと試していいか、一回。2009年から見てる。え、試していい？マジで。だってさ、そんなのありえねえだろ。8年俺の放送見てるって。ちょっと試そうぜ。加藤純一検定、俺が。高1の時、ロックポケパート1から見始めて、視聴歴9年目になります。今年25歳です。加藤さんの歴史をずっと見てきました。ぜひを。ほんとか？出ましょう、いきなり。よーって。新参者はまたちょっと、まあ、いいや。15年ぐらいロムってくれ、一旦。ダメだ、出ないわ。加藤、あ、来た。もしもし。こんにちは。こんにちは。あの、うんこちゃんの視聴歴何年でしょうか？2009年の夏から見始めて9年目です。2009年の夏ってマジで俺があれじゃん、一番最初の時じゃん。そう、もう若々しい頃の。あ、え、待って、2009、俺がお前の年に俺が実況始めたんだよ。23の時からですか？24か3。24か。そうですよね。うん、それがもう私は15歳だったのが24。え、お前15歳だったの？15歳ですよ。その時どうだった？今、あの、その15歳の時見てどうだった？俺を。いや、あの、全然そのニコニコとかは、うん、ポケモンの実況をちょいちょい、あの、山本とかを。あー、懐かしいね。バグポケね。そうそうそう。歌手に転身したな。テノールの山本な。そうそうそう。うん。こんな、バカバカしい面白いことをする人が世にはいるのかという。おお、なるほど。6ポケ見て、あのエミューでな、6つ攻撃なあ、こんな人間が世にいるのかっていう衝撃を受けたんだ。15歳のあなたはもう脳に直接パンチを食らったような。雷打たれたんだ、松田聖子みたいに。そうです。そんで、そのずーっと、それからさ、俺から離れた時期教えてよ。離れた時期、マジで正直言っていいよ。今日はもうブレイコーだから。忙しい時期とか、そんな見れてない時とかも、まあ今仕事してるんであったりするんですけど、うん、でもずっとやっぱり気になる放送とか追ってますね。最高！それがもう最強のあれだわ。楽しみ方だ。そう、なんか別に、もう毎日張り付いて見るっていうのはできないけど、うん、まあ、心のどこかで通じ合ってる的なな。通じ合ってる。そういう感じ。お前が今まで俺の見た中で一番面白かった配信何よ？一番つまんなかった配信と、一番面白かった配信聞こうぜ。もう正直ブレイゴだから何でも言ってるぞ、俺に。面白かったのは、うん、いや、つまんねえ方からいいや、つまんねえ方からいいや。つまんない方、もうこれマジでゴミでしたねって言おうぜ。
んないの、なんだろうな。いや、ないとか、ないとかなしね。もうこれひどかったっすわ、加藤さんって。つまんないのは、もう記憶から消えてるんですよ。いや、その中でももうほんとひどかったなみたいなあったでしょ。ひどかった、なんだろうな。パッと、もういいよ、今日無礼講だから何言ってもいいよ。そうだな。いや、ちょっと思いつかないですね。あ、じゃあそれマジだね。じゃあよかった配信は、日本大相撲、あの北千住の民から。あれ面白かったよな。あの下り最初からずっと見てて、あれ面白かったよな。で、ゲーム自体も面白くて、すごい加藤さんに会ってたんで、すっげえ面白いなと思いながらニヤニヤしながら見てました。あれお前何歳ぐらいだった？あれまだ、あれもう6年ぐらい前だよな。多分18とかですよ、多分。ディグダが3回骨折してな、逃げられてな。ディグダがああいう、なんかやっぱその純ちゃんの面白いところが、こう何でもないモブキャラとかをこうキャラ付けするのがすごい上手くて、俺あれ好きなんだよね。 そういうのがなんか、なんか天の弱だからさ、例えばさ、なんかその光ってるやつじゃなくてさ、そうっすね、ちょっと モブが好きなんだよな。そういうのに感情移入できるのがなんか面白いな。じゃあお前が今まで俺の配信見ててさ、一番好きなモブキャラ教えてくれ。は栄冠ナインの、俺も多分一緒だわ。地区内定だろ。センダですね。そっちね、新しい方ね。俺地区内定いまだに忘れられるんだろ。センダな、つくだにな、あと千葉のバスター千葉のバスターな。おい、あとでよ、今日千葉のバスターおめえに見せてやっから、おめえ見とけよこの穴。千葉のバスターあとで振り返んべ。あの俺のサイン無視して、ゲームなのに俺のサイン無視してあいつバスターしたやつな。勝手にあれマジぶっ殺してよな。栄冠ナインやっててよ、俺がよ、あそう、バンスクイーズのサイン出したらあいつバスターしやがって。俺初めてゲームに裏切られたからね。そんなことあるのっていう奇跡が起きて、ありがとう。ちょっとさ、悪い、ありがとうな。あの千葉のバスター見るバックするから、ちょっと、お前見ててありがとうね。これからも、はい、あのよ、おめえもよ仕事しててよ、はい、あの全部よ追えねえだろ。そうですね。だ、辛い時に俺絶対全力でやってるから、辛い時には俺の放送見てくれ。俺35まではもうどんなことがあっても、あれようがつまんねえ枠しようが俺の全部を出し切るから、みんなに。いや、まあ定年までお願いします。分かった。ちょ、35まではマジで本当期待してくれ。分かりました。おめえが辛い時俺がよ元気つけてやっから、千葉のバスターで頑張ってください。ああ頑張る、ありがとうね。はい、はい、応援してます。はい、じゃあね。はい、ちょ、千葉のバスター見ようぜ。おい、千葉のバスター見ようぜ。千葉のバスター見べ。これの何分、これの何分、これの何分。懐かしい。なんで2011年、6年前だから26歳か。11分 11?OK。 千葉のバスターあったね。いや、スライダー一辺倒で決め球。よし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 、よし、見るよ。これ見てくれよ、9回表1対1バッター千葉さん。これ何の変哲までモブキャラだからな。しかもさ、3年目までさ全然スポット当たってなかったのにさ、いきなりスポット当たったんだよな。さあどうするか、もう決まっか、見ようぜ。いや、次で行こう、次で行こう。スクイズ、スクイズ俺が選択したの。見とけ、嘘じゃねえから、スクイズ選択したんだよ千葉さんなら。 したらよ、それでも千葉さんなら投げた。なんでお前は何だ、何のバスター事件があったな。これ何なんだろうね、マジでね、このギミック。これ何なの、いまだに分かんないんだけど。オール C な、これ俺7不思議だよな。今ちゃんと俺バスター選んだじゃん、バスター選んだのにさ、いきな、あ、じゃあ、スクイーズ選んだのに、バスターしたんだよ、あいつが。千葉のバスター事件あったね。理由がわかんない。ちょっと、子さんと戯れよ。なんでだ、おい、てかさ、あのさ、俺の、
LINE を知ったからって俺に LINE 送ってくんのやめろ、クソ手間のため。お前手間です。僕は22年のでクソガキの頃ニコニコがピークであり、うんこである実況見させてもらってました。友達だと思うなよお前俺のこと。2009年なのであの頃僕は14歳、時間しかない中学生の僕はコテコテのニコ坊でした。前してる分まあ、別にこれもよ、サブアカみたいなもんだから別のでもいいんだよ。あ！いいね！これはいいぞ！六ポケから見てる女です、行くべ。お前このタイミングでよ、お前世界で一番よ、肩身の狭い、俺の放送に女が突してくると。しかも六ポケから見てるだと？嘘じゃねえだろうな。現状を聞こうぜ、俺の。加藤純一は今女界隈でどうなのかっていう、見ようぜ見ようぜ。これ貴重な意見、俺の放送にあんまり突してくんねえからな女。コピー、なかなかのメンタル。一番良かった放送も聞こう。懐かしいな千葉のバスター、懐かしいな本当に。千葉のバスターいいな。あれだ、ランマ2分の1みたいなサムネしてからブスだ、かけよ。今日ブレイクだから俺の悪口言っていいぞ、直接。ランマ2分の1みたいなサムネしてら、高橋留美子かもしんねえ。しかもこのサムネからしてちょっと年取ってるから面白そう。おい喋らせろ子さんと。もう一度かけてもらっても大丈夫ですか？ OK。 色気づきやがって。ニコニコフェスから見ても、あ、もしもし、もしもし、あ、放送ミュートしてもらっていいですか？はい、今ミュートしました。ロックポケから見てんの俺のこと？はい、見てます。その時何歳だったの？その時は14か15歳ですね。今何歳なの？14歳から15歳のあなたは。今23です。まだまだ若いじゃん。その今までの最近もう働いてんの？働いてます。な、普通に OL？ いや、シナリオライターやってますね。何シナリオライターって？ソーシャルゲームの、カードのストーリーとか、そういうセリフとかを考えてます。俺のキャラ作れよ、お前、俺のキャラ。おい、おい、ちょっとおめえが、じゃあ、わかった。おめえがよ、キングダムのゲーム作ってよ、俺に兵庫やらせてくれよ。あ、わかりました。俺、兵庫いけると思う、おめえのシナリオライター的には。いや、全然いけると思う。いけるよな、俺、兵庫一番合ってるな、今、日本でな。はい。よかったよかった。で、なんか今まで俺の放送見てきた中で一番面白かった、印象に残った面白かったわけと一番つまんなかったわけ。一番つまんなかったのか。つまんねえからやつが行こうぜ。いっぺんあるぞ。いや、いろいろあるんですけど。いっぱいあるぞ。やっぱり総合してみるとガソリンです。ガソリンで、いつのガソリン？去年か。あ、一昨年ぐらいのな。はい。あん時ってさ、どういう枠だったっけ、覚えてない。いや、その加藤さんが病んでて、なんで病んでたの俺は。あれだろ、仕事と動画と俺ね、あの夏前だよな。はい。俺あん時よ、1時間ぐらいの睡眠でよ、2週間ぐらいやってて、もう本当に精神分裂病だった。知ってる、精神分裂病。知ってます。統合失調症になってたの俺。それでなんか牧場王のなんか歌を聞いて終わった。あとでお前にガソリンの枠見せてやるわ。ありがとうございます。で、一番面白かった枠は、ちょっとファミリー、うんこちゃんの友達も入っちゃうんですけど。全然いいよ。よっちゃんが犬を泥棒した話をしてた枠がすごい好きで。なんだっけその枠。小学校2年生の時に犬飼いてえからよっちゃんが近所の犬盗んできたやつ。私銀行からよっちゃんが犬を。そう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 。ねえ、やっぱ買いたいってかしょうがねえよな。でもな、はい、あれがすごい印象に残ってます。何年ぐらい、それ5年ぐらい前か。そうですね、5、6年前ですかね。はあ、それがあなたはさ、14歳の時に俺に出会ったわけじゃん、はい、一番最初に出会ったのロックポケってたっけ。はい。その後なんか配信は見てたの？あ、配信もその
一応ユーストとかも売ってたんですけど、へえ、ちょっと何分あの健忘症なもので忘れてたんだ、よく忘れちゃったんで、そこ見直してます。でちょっとあなたはその歴史恋愛とかもしてたわけじゃん。はい。そのちゃんと俺のことを普及してってどんどん。はい、わかります。これからもよろしく頼む。はい、おめえがシナリオに行き詰まった時はよ、俺の配信で雷打たれてよ、いいシナリオ書いてくれ。あ、わかりました。ありがとうね。はい、ありがとうございます。はい、じゃあね。失礼します。あったね、そんな雑談も。何シナリオライターって、その職業が分かんないわ。俺ガソリンで何やってるか、何やったか分かんねえんだよな。もう今15歳です。僕が7歳から8歳の頃に兄が見ていた六ポケを一緒に見てて、そこから知りました。おい、まあ、深夜の2時によ15歳で喋っちまったら俺パクられちまうから、もう目があと10年だったら到達してこいよ。おめえ7歳から俺のことを見てんの、やばくね、7歳から見てんのなあ。へえ、でもわかんねえぞ、今のさヒカキン見てるやつがよ、今15歳、ちょっとすごいねそれね。7歳で俺の良さ分かるってすげえよな。さすが。15歳なんだ。だって、俺今32歳だよ。17個離れてんだよ。だってそいつ人生の半分俺で。おい、15歳じゃん。7歳から見てんじゃん。お人生の半分加藤純一見てるってやばくねえか。とんでもねえぞ。とんでもねえぞ、振動じゃん、半分俺みたいなもんじゃん。へえ。だこの前のさ、なんかね、仕事でさ北海道行った時も14歳の子が来てたのね、お父さん連れて。で加藤純一さんとどうしても話したいって言われて、全然いいっすよって話してたら、お父さんが、いやもう本当に加藤純一さんを尊敬してて、もうどうしても一人で来るわけにはいかないと。18歳未満立ち入り禁止だったから、お酒も飲める席でね。ただ保護者同伴だったら18歳未満も OK だったのね。お父さん連れて一目加藤純一さんを見たいっつって、で家でずっとね加藤純一さんを尊敬してるって話をしてて、もう加藤純一さんにどうしても一目会いたいと。で、お父さん持参で来てくれて、俺、だからそのガキとお父さんに約束したわ。もうあなたが、な、今15歳未満、俺は確かにね、変なこと言っちゃうし、犯罪地味なことも言っちゃうと。ただ、もう、恥じない大人として、お父さんに約束した、本当に、真剣に。いや、息子さんが、ね、僕の放送で悪影響を受けてしまう部分があるかもしれないと。ただ、人として恥じない大人で、いるようにもう気をつけますっつってお父さんに約束しました僕は。いやでも嬉しいじゃん、そんなさ14歳の子がさ、もう加藤純一さん尊敬してますってさ、お父さん連れてくんだよ。だから親に紹介してもいいと思ってんでしょ。この前ポコチン出してバンになったけど、俺はちゃんと謝ったから、もうほんとすいません、ちゃんと謝れる大人、悪い時は悪いと。ちょっと子さんともうちょっと戯れてるな、なかなかいい話聞けたな。15歳のためです、どうしてもうんこちゃんと話したいです。やだっつってんだろうが、俺22時以降18歳未満と喋んねえから、ごめんなさい無理です。あと3年若い。おい、俺を使え。加藤兄さん、2009年から見てます。私が加藤純一の一番の良さを語れます。OK。もう自信あるね。なんかお前のそのアドレスあれだよ。検索できないよ。ハードル相当上がってるぞ。もう今日はじゃあおめえが俺喋んねえでもいいんだな。酒も回ってきちまったしよ。
おめえが全部余すことなく加藤純一を語ってくれると。よかろう。よかろうもん。でもそういう意気込んでくるやつって大抵ゴミなんだよな。予感がする。だそもそも LINE の ID が多分検索できない。入力された ID のユーザーは存在しないか、または検索を許可してません。検索許可して出直せな。検索許可して出直せな。あなたね。あなた、おい俺を使え加藤兄さん。あなたね、よろしくお願いします。お前いざ本当にトッツ来るってなったら、お前あれしてんじゃねえかよ、恐縮してんじゃねえかよ。一番ゴミの場だんね。15歳のためです。どうしてもうんこちゃんの話したいです。無理です。電話番号かわいいな。いつかまた今度小学生と話す枠しよう。小学生と話す枠。いや16歳アウトアウト。無理無理無理。6ポケパート7から見てます。現在30歳。あーちょ、同世代と喋りてえな。ちょっとさ、今ちょっと20代前半だったじゃん。ちょっとさ、同世代と喋っていいか。同世代と。ちょっと同世代と喋りたくない？同世代と。喋りたい。今コメントで連投してた人。コメントで連投してた人。教えてくんね。俺、うんこちゃん12345アットマーク、30以上でいこっか。gmail.com に LINE の ID 送ってください。30歳でコメント連投してる。いいね、終わってるね、お前の人生。乗った、買いました、あなたの人生。おめえよ、30だよ、ニコ生でよ、連投してるやつ、今おめえしかいねえからな。俺はそこに光を見た。俺は今年で30。おい、ちょっとお前でいいわ。どうぞ、お前でいい。お前でいいくれ。お前でいい。おめえだって名前がどうぞって時点で終わってるからよ。ちょうどいいわ。聞こうぜ。あのさ、やっぱさ、見始めた時の強烈なインパクトって、すごい、すごいと思うのね。で、5年後ぐらいで、今ぐらいの、いやー、うんこちゃんの時すごかったっすよ、つって、あのさ、ドラクエモンスタージョーカーのティファニー、あのくだりよかったっすわ、って、俺が37ぐらいの時喋ってるから、俺断言できるわ。あれもう、芸術でしたよ。お前、俺のドラクエモンスターズジョーカー1の最終回のあのくだり、マジ、俺未だに見るからな。そういうもんなんだよな。あの衝撃、見始めた時の衝撃ってね、すごいんだよ。ちょ、どうぞ送ってきて。加藤純一さん、はじめまして。ちょ、30歳の人。え？ 2 児の母になり、今では子供たちと一緒に、おい、ちょっと待て、ちょっとあれだな。加藤純一さん、はじめまして。ロックポケの時から動画拝見させていただいております。当時の私は部活での人間関係に心折られ、2、3年ほど引きこもり生活を送っていました。その時出会った加藤さんの実況動画に心打たれ、毎週の更新を楽しみに生きていました。そんな私も2児の母になり、今では子供たちと一緒に生放送を楽しんで見ています。これからも応援しております。ありがとう。喋りたいけど緊張するし怖いわ。他の人と喋ってあげてください。おめえあれだな、やっぱ連投してるやつってこういうやつなんだろうな、多分。そういうやつなんだろうな。そういうやつなんだろうな。悪くねえぞ。そういう、なんだっけ、心、ポケットにナイフ忍ばせて生きていけな。あ、連投のやつ来た、ありがとう。おめえあれかよ、 LINE の ID、 LINE の、お前30だよ、自分の本赤の LINE ID 連投してるって、お前精神分裂病だね。いいね。
お前気に入ったぞ相当。俺は気に入ったよ。ラストね、この子子さん枠ラストな。行っちゃってるね、生きのいい30代が。30ってタメぐらいだぞ。うんこちゃんです。ちょっと待ってな、毎回多分俺の設定が悪いんだろうな。うんこちゃんです。でさ、俺病気みてえなやつ好きじゃん。であの LINE の ID がさ、俺普通に自分の LINE でかけてるからほんとさ、精神ぶなんか幼女に手間の民とかさ、なんだっけあれ、なんだっけ、替え玉事件のやつとかさ、そういうやつにさ知られるのが本当に嫌なんだよな。ブロックしよう、ちゃんと。あ、 OK、 来た。おめえからかけてくれていいぞ。俺からかけようか。いや、喋りたい。30代は俺がちょ、体調悪い時はそう、その替え玉事件のやつ。あ、こんにちは。はい、俺の放送のミュートにしてもらっていいですか。ちょっと待って。はい、今何歳ですか。今30です。今年 30？ 今年30ですね。俺の加藤純一視聴歴何年ですか。パート1からだから。6ポケのパート 1？ パート1じゃない、パート7です。多分途中で動画知ってそっから見始めたんで、うん、多分7付近だと思うんですけど。その時あんたいくつだったの。22、3、22とか。あ、ためぐらいだもんね。はい、そっからじゃあ俺と大体同じぐらいのさ年代じゃん。俺の2個下とか1個下でしょ多分。2つ下ですね今。2個下でしょ。で俺と大体同じような価値観を共有してさ生きてきてるわけじゃん。その俺、はい、俺のさ今までで一番面白かった配信とつまんなかった配信教えてよ。つまんなかった配信は、うん、なんだろう。いやでも気使わなくていいよマジで。今日はもうブレイクでいいよ。来るのがこれと言ってないんですけど、単純に自分のよくやってなかったようなゲーム、ああ興味ないゲームとかが。そう、まあそりゃそうだよね。でよかったやつは。よかったやつ。よかったのは、終わったの大冒険とかのフリーゲーム系が。あれはよかったね。初期のやつでしょ。そうですね。すべてのトラップに全部引っかかっている感じが。でもさ、おめえも30歳ぐらいだったらわかると思うけどさ、もうさ、あれでしょ、その最近のゲームにさ処理速度って追いつかなくなるよね。いやまだ格ゲーやってるんで。あ、そうなの。多分追いつけてる方ではいます。おめえ格ゲー強いの。いやすごい強いわけじゃないです。あ、でも普通にリアルタイムでやってるんだちゃんと。はいはい。いやでもさ若い頃に比べたらさ、そういうゲームの処理速度やっぱちょっと落ちてるでしょ。そうですね、対空が出なくなってきました。あ、出てしょ。俺もよ、あれだよ、なんかこの前よアンチャーテッドってゲームやってたんだけどさ、もう敵がいすぎてさもうパニックになっちゃう。それと一緒でしょ。おめえが対空出れると俺がアンチャーテッドでパニックになっちゃうのは一緒でしょ。そう、もう飛ばれてたらもうパニックになって、あ、とりあえずガードしなきゃみたいな気分になっちゃいます、ね、俺初めての現象が起きたんだけど、この前コントローラーを離しちゃった怖くて。あーもういっぺん囲まれたからもう頼むわっつってコントローラー離してずっとコメント見てた時あったわ。そういう時でしょ。おめえもあるっぺ、対空が出なさすぎてさ上からなんかね豪気とか降ってきたら怖えからコントローラー離したことある。コントローラーは離さないけどずっと後ろ入れっぱになってます。そうでしょ全く一緒だよ。おめえが後ろ入れっぱでよ、そういうガチ固まっちゃうのと。おめえちなみにエボ行ったことある。エボはないです。俺エボ2勝してんだけど、どう、その辺に関しては。2016年のエボ、
最強の幸運だと思ってます。なかなかねえよな。はい。あ、なるほどね。なんかその初出場で、初出場でね、おめえだったらあれだろうな、後ろ入れっぱになってただろうな、そのプレッシャーに耐えかねて。そうかもしれないです。仕事やってんの？仕事、仕事今やってないです。お前仕事しないで格ゲーしてんの？いや、今はちょっとあの目の病気で。あ、え、何の病気？網膜色素変性症になってまして。何、どういう病気なのそれ？あの網膜がどん普通の人より痛むのが早いので、うん、光が受け取れなくなるんですよ。何が受け取れなくなる？光が。なんであのコントラストがダメになったり、まあ、徐々に視野減ったりとかして。おめえさ、待遇出ねえの、うん、網膜色素変性症のせいじゃんそれ。いや、それもあるかもしれないですけど。うん、加齢によるものじゃないじゃん。え、お前、じゃあ、多分あると思う。反応、もう割と遅くなってはいますよ。あの、ぶっちゃけ話しようぜ。目見えなくなっちゃうの、はい、それ。一応、最終的にはそうなる可能性があるってだけで。あ、その、進行は遅いんで、うん。うん。あの、なんとか生き残るかもしれないし、うん。死ぬかもしれないし、みたいな、そんな中途半端な位置ですね。それってね、まあ、何十年か先の話？そうですね。あ、じゃあまあまあまあ、その今すぐにってわけじゃねえんだ。はい。俺もね、その心臓のね、はい、なんだっけ、ウェンケバッハの二度防湿ブロック持ってんだけど、はい、主治医の先生仲いいから。はい、あのね、純ちゃんね、はい、別にね、あの、もうどうせね、バレるから言うけどね、あんた70ぐらいで死ぬわって言われた。今死なねえからいいじゃん。え、でも純ちゃん70まで生きりゃいいでしょ別に、つって。あ、70で死ぬねっつって。これだ、あれもう止まっちゃうって言われた。そう、自分も大体同じ感じです。あ、じゃあちょうど同じぐらいの、いいんじゃないかぐらいの、うん、おめえもじゃあ70手前、まあ多分おめえも50、60で目見えなくなるじゃん。俺も70でちょっと心臓止まるから、はい、まあそんぐらいまで俺に付き合ってくれよ配信に。いつもあのゲームのテキスト読んでくれるんで非常に助かってます。なるほどね。おめえあの目に負担が少ないからだ。今度あのちゃんとテキスト読むわ、はい、今度からも。ドラゴンクエストもちょっと買いたかったんですけど、うん、あのテキスト読める自信がなかったすごい助かります。今さ、そういう実況者マジでいねえだろ。はい、俺あれだよ、そういうあの約束したんだよ、緑内障の民が、加藤さんテキスト読めないんで、もしわがままが叶うならば読んでいただいていいですかって。俺それ以来、あ、なるほどな、目見えないやつも見てんだっつって。おめえ、あれまた増えたわ、その十字架が。気持ちでした自分、うん、おめえ十字架が増えたから、おめえのためにも今度からちゃんと読むわ。はい、お願いいたします。俺テキスト読むの好きだし。ドラゴンクエストに関しては全キャラ声を変えてもらってたので。そう、あ、こいつがあいつだなみたいな。分かったそれ。はい、そういうあれだよ、ちゃんとこだわりがあるわけ。お前なかなかさすが見てるな。もうあれはもう助かりに助かってます。ちょうど学校夏休みだったんで。ちょ、今のさ、若えもんにちょっと教えてやれ、はい、今の若えもんに。純ちゃんがそういうところちゃんと気遣ってんだぞっつって。そう、あの全ての民に、うん、優しい気持ちで配信してくれてるなって思ってるんで、ありがたいと思った方がいいと思います。ありがとうございます。今のでちょっとまた若者が、お、純ちゃんいいやつなんだな、 こいつが出てる放送あれ狂ってて、なんか今日も嵐に来たけどこいつ意外と悪くねえんじゃねえかなみたいな、そういうふうに今思った。お前のおかげでありがとう。はい、ありがとうございます。じゃあ俺もあの頑張るから、あんたも同世代として頑張っていこうね。はい、よろしくお願いします。はい、さよなら。はい、お疲れ様です。やっぱそういうことよ。そしてブロックすると、この女もブロックすると声からな。そんで幼女の手間もすぐブロックすると